小野峠は日本の峠。下記の通り各地に同盟の峠が複数存在する。長野県岡谷市の小野峠滋賀県高架市の小野峠兵庫県三田市の小野峠山口県長戸市の小野峠,長野,小野峠長野県岡谷市の小野峠は旧中山道が潮峰を越える場所にある標高線75メートルの峠。岡谷市と上稲郡立の町と塩尻市の境界近くに位置する。 三沢峠とも呼ばれるが、これは、辰野町川のふもとに、小野、岡谷市川に三沢という地名があることに由来する。現在は潮峰を尾根ずたいに走る、塩霊王城パークラインがこの峠と北の、勝元峠を通過している。江戸時代には、木曽谷と諏訪湖とを結ぶ重要な峠であった。初期中仙道解説時の本堂は、木曽の新江川塾から牛首峠を越え、この峠から、 下諏訪塾に至る道だったが、難所続きの道であったため、潮尻塾経由の迂回路に変更された歴史を持つ。急勾配であるため、中央本線もこの峠を迂回して付設された。小野峠滋賀県高架市の小野峠は、港町山城の西方、半道山と甲信山の間の国道307号急道に、ある峠。山腹に沿った、荒れた、対抗できる限界の細い道で、 ところどころ崩壊している。峠部は2車線になり、交通量の多かった王子の面影を残している。かつてのしがらき道の一部で、七曲りとも呼ばれる。道路を管理する高賀市によって、バリケードが置かれ、現在は通行禁止である。兵庫県三田市の小野峠は、兵庫県三田市北浦と兵庫県三田市小野の間に、ある峠。山口県長門市の小野峠は、 長戸市三隅上と萩市山田木間の間にある峠。長戸市、萩市、三根市の境界近くに位置する。山口県道308号明らぎ未線が峠を越えている。AB 角川日本地名大辞典二25滋賀県。角川書店。ありがとうございます。